20年、21年と2桁、2年連続2桁成長してますんで、そういう地域というのは他にはまあほとんどないんですよ。ないんですよね。で、したがって、まあグループとしては、やはり引き続き中国に大きな期待をしてますし、まあ中国は、まあ一つは市場大国ですよね。で、もう一つは、その、イノベーション大国ですね、創新大国、創新大国ですね。で、やはり非常に私たち日本企業にとって中国が大事なのは、まあ、エンジニアリング大国ということなんですね。コンチャンターボですね。まあ、まさしく私たちは中国の質の高い発展に貢献するために中国に来たんですね。で、その伝統は、まあ、ずっと続いていると思います。まあ、この中国の幅広くて深い優秀なサプライチェーンという特徴は、まあ、そう簡単にはですね、変わらないと私たちは思いますね。ですから、まあ、世界で物を作るときに、まあ、中国のサプライチェーンを、まあ、無視して考えるということは難しい時代になっていると思いますね。